春日部つむぎのゲーム作ってみよう。親愛なる視聴者の皆様、こんにちは。どうも、春日部つむぎです。今回は、アイテムを作ってインベントリに入れてみようと思います。インベントリにアイテム入れてみた。実際に作ってみましょう。1、インベントリアイテムベースの作成。インベントリに入れるアイテムのベースとなるアクターを作成します。右クリック、ブループリントクラス、アクタ。名前を BP インベントリアイテムベースにします。ファイルを開きます。コンポーネントパネルのクラス追加より、スタティックメッシュコンポーネントを追加します。詳細パネル、スタティックメッシュに適当にスタティックメッシュをセットします。トランスフォーム、回転をセット、270.0 度にします。このメッシュは小さいので、スケールを X5.0、Y5.0、Z5.0 にします。コンポーネントパネルのクラス追加より、スフィアコリジョンを追加します。名前をコリジョンにします。詳細パネル、形状、スフィアラディウスを 60.0 にして、スタティックメッシュを覆うぐらいの大きさにします。トランスフォーム、1Z、10にしてスタティックメッシュを覆います。コンポーネントパネルでスタティックメッシュを選択します。コンポーネントパネルのクラス追加より、アローコンポーネントを追加します。スタティックメッシュの向きがわかるようにします。一旦コンパイルして保存します。1-1、オンコンポーネントビギンオーバーラップ。コンポーネントパネルでコリジョンを選択します。右クリック、イベントを追加。オンコンポーネントビギンオーバーラップを選択します。イベントグラフにオンコンポーネントビギンオーバーラップノードが追加されます。アザーアクターピンを右クリックして、変数へ昇格します。一旦コンパイルして保存します。1-2、プレイヤーの BPI の作成と実装。コリジョンに衝突したのがプレイヤーかどうかを判断するために、ブループリントインターフェースを作成します。右クリック、ブループリント、ブループリントインターフェース。名前を BPI プレイヤーにします。ファイルを開きます。新規関数を BPIF is プレイヤーにします。詳細パネル、アウトプットに変数を追加します。変数 is プレイヤー。ブーリアン型を作成します。コンパイルして保存します。ブループリントインターフェース BPI プレイヤーをプレイヤーに実装します。BP インベントリキャラクターを開きます。クラス設定、インターフェース、実装インターフェースのプルダウンで BPI プレイヤーを設定します。詳細パネル、インターフェースに BPI 関数 BPIF is プレイヤーが実装されます。BPI 関数 BPIF is プレイヤーをダブルクリックして開きます。is プレイヤーコントロールドノードを配置します。is プレイヤーコントロールドノードは、プレイヤーコントローラーを所有している場合は true を返します。リターンノードにつなぎます。コンパイルして保存します。1-3、プレイヤー判定。BP インベントリアイテムベースを開きます。コリジョンに衝突したのがプレイヤーかどうかを判定します。変数アザーアクター、セットノードより、BPIF is プレイヤー、メッセージノードを配置します。is プレイヤーピンより、ブランチノードを配置します。コリジョンに衝突したアクターが、プレイヤーコントローラーを持ってれば true に処理が流れます。一旦コンパイルして保存します。1-4、BPI 関数ゲットアイテムの作成。コリジョンに衝突したプレイヤーにアイテム情報を送るために、BPI 関数を BPI プレイヤーに追加します。BPI プレイヤーを開きます。プラス追加より、新規関数を追加します。名前を BPIF インベントリアイテムにします。詳細パネル、インプットにアイテムの情報である変数を追加します。今回はアイテムの名前とアイコン、数量をアイテムが持っている情報とします。変数アイテムネーム型を作成します。変数アイテムアイコン、テクスチャ 2D 型を作成します。変数アイテムアマウント、インテジャー型を作成します。コンパイルして保存します。1-5、インベントリ用のアイテムデータ構造体の作成。アイテムからインベントリに渡す変数を構造体を使ってまとめておきます。右クリック、ブループリント、構造体。名前を ST インベントリアイテムデータにします。ファイルを開きます。変数を追加します。変数アイテムネーム型を追加します。変数アイテムアイコン、テクスチャ 2D 型を追加します。変数アイテムアマウント、インテジャー型を追加します。
保存して閉じます。1-6、アイテム情報の送付。準備ができたので、アイテム情報をプレイヤーに送ります。DT インベントリアイテムベースを開きます。変数技アクタ、ゲットノードを配置します。変数技アクタ、ゲットノードより、DTIF インベントリアイテム、メッセージノードを配置します。ブランチノードのトゥルーにつなぎます。インベントリに渡す変数を追加します。変数のクラスより、変数インベントリアイテムデータ、ST インベントリアイテムデータ型を追加します。インスタンス編集可能を有効にします。変数インベントリアイテムデータ、ゲットノードを配置します。変数インベントリアイテムデータ、ゲットノードより、ブレイクノードを配置します。DTIF インベントリアイテム、メッセージノードの各変数とつなぎます。1-7、ピックアップサンド、アイテムを拾った時のサンドを実装します。プレイサンド2でノードを配置します。DTIF インベントリアイテム、メッセージノードにつなぎます。サンドピンに事前に用意したサンド球を割り当てます。1-8、アイテムの消去。アイテムを拾った後はアイテムを消去します。デストロイアクターノードを配置します。プレイサンド2でノードにつなぎます。コンパイルして保存します。2、コアイテムの作成。DT インベントリアイテムベースを右クリックして、コブルプリントクラスを作成します。名前を BT インベントリアイテム001にします。ファイルを開きます。詳細パネル、デフォルトで、アイテムネーム、アイテムアイコン、アイテムアマウントを設定します。コンポーネントパネルのスタティックメッシュを選択します。詳細パネル、スタティックメッシュで該当のスタティックメッシュを設定します。コンパイルして保存します。あと2つ作成します。インベントリに入れるアイテムが作成できたので、レベルに配置します。3、アイテムデータの保存管理方法。アイテムデータの保存管理方法には、主に2種類あります。スロットの変数にアイテムデータを保存して管理する方法と、ある場所、例えばインベントリなどのアレイに保存して一元管理する方法があります。もうすでに両方使っているのですが、UMG インベントリを開きます。スロットウィジェットを取得時に、スロットインデックスを UMG スロットのインデックスに保存しています。これがスロットの変数にアイテムデータを保存管理する方法です。また、UMG スロットアレイに各スロットを保存しています。アレイを使って保存、一元管理する方法ですね。3-1、用途。用途としては、スロットにアイテムデータを保存管理する方法は、ある特定のスロットにアイテムを保存したい場合に使えます。例えば、装備スロットなど決まった用途の一つのスロットであるとか、または、アイテムを配置してドアを開けるなどのギミックなどでは、扱いやすいですね。主にスロット数が少ない時はなどで使います。アレイ、配列を使って一元管理保存する方法では、インベントリのようにたくさんのアイテムを管理したい場合ですね。3-2、アイテムの取得からインベントリに表示するまでのプロセス。アイテムの取得からインベントリに表示するまでのプロセスとして、スロットにアイテムデータを保存する方法は、アイテム情報を取得すると、スロットを指定し、そのスロットの変数にアイテムデータを保存して、スロットでアイテム情報、アイコンなどを表示します。アレイを使って一元管理保存する方法は、アイテムの情報を取得すると、アレイにアイテムデータを保存し、スロットを指定して、そのスロットでアイテム情報、アイコンなどを表示します。アイテム情報、アイコンなどを表示するときは両方ともスロットで表示します。今回はアレイでアイテムデータを一元管理保存するようにします。4、インベントリスロットで表示。アイテムアイコンとアイテムの数量を表示できるようにします。4-1、数量テキストブロックの配置。UMG スロットで数量が表示できるように修正します。UMG スロットを開きます。一般、テキストをオーバーレイ配下に配置します。名前をアマウントテキストにします。ホリゾンタルアラインメントを水平方向に右揃えにします。バーティカルアラインメントを垂直方向に下揃えにします。
テキストに000と記入します。アピランス、カラー&オパシティを黄色にします。フォント、輪郭設定、輪郭サイズを2にします。ジャスティフィケーションをテキスト右揃えにします。4の2、デフォルトのビジビリティを設定。グラフに移動します。デフォルトのビジビリティを設定します。イベントコンストラクトノードに記述します。変数スロットイメージを配置します。変数スロットイメージより、セットビジビリティノードを配置します。イベントコンストラクトノードにつなぎます。インビジビリティを配電にします。変数アマウントテキストを配置します。変数アマウントテキストより、セットビジビリティノードを配置します。イベントコンストラクトノードにつなぎます。インビジビリティを配電にします。4の3、アイテムアイコンとアイテムアマウントの表示。アイテムアイコンとアイテムアマウントを表示します。まずはスロットイメージにアイテムアイコンを表示します。カスタムイベント EV セットアイテムアイコンを作成します。変数スロットイメージを配置します。変数スロットイメージより、セットブラシフロムテクスチャノードを配置します。カスタムイベント EV セットアイテムアイコンにつなぎます。テクスチャピンをカスタムイベント EV セットアイテムアイコンにドロップします。カスタムイベント EV セットアイテムアイコンを選択します。変数名をアイテムアイコンにします。アマウントテキストにアイテムアマウントを表示します。カスタムイベント EV セットアイテムアマウントを作成します。変数アマウントテキストを配置します。変数アマウントテキストより、セットテキスト、テキストノードを配置します。カスタムイベント EV セットアイテムアマウントにつなぎます。インテキストピンをカスタムイベント EV セットアイテムアマウントにドロップします。カスタムイベント EV セットアイテムアマウントを選択します。変数名をアイテムアマウントにします。4の4、スロットイメージとアマウントテキストのビジビリティ設定。スロットイメージとアマウントテキストのビジビリティを設定します。まずはスロットイメージのビジビリティを設定します。カスタムイベント EV セットビジビリティスロットイメージを作成します。変数スロットイメージを配置します。変数スロットイメージより、セットビジビリティノードを配置します。カスタムイベント EV セットビジビリティスロットイメージにつなぎます。インビジビリティピンをカスタムイベント EV セットビジビリティスロットイメージにドロップします。カスタムイベント EV セットビジビリティスロットイメージを選択します。変数名をインビジビリティスロットイメージにします。アマウントテキストのビジビリティを設定します。カスタムイベント EV セットビジビリティアマウントテキストを作成します。変数アマウントテキストを配置します。変数アマウントテキストより、セットビジビリティノードを配置します。カスタムイベント EV セットビジビリティアマウントテキストにつなぎます。インビジビリティピンをカスタムイベント EV セットビジビリティアマウントテキストにドロップします。カスタムイベント EV セットビジビリティアマウントテキストを選択します。変数名をインビジビリティアマウントテキストにします。コンパイルして保存します。5、インベントリにアイテムを追加。アイテムを拾うとインベントリにアイテムアイコンと数量が表示されるようにします。プロセスは、1、インベントリでアイテム情報を受け取ります。2、アイテム情報をアレイに格納します。3、スロットを指定します。4、スロットで表示します。UMG インベントリを開きます。グラフに移動します。カスタムイベント EV アドアイテムインベントリを作成します。詳細パネル、インプットにアイテム情報を受け取る変数を追加します。変数アイテムネーム型を作成します。変数アイテムアイコン、テクスチャ 2D 型を作成します。変数アイテムアマウント、インテジャー型を作成します。その1、アイテム情報の取得。カスタムイベント EV アドアイテムインベントリの変数を右クリックして、変数へ昇格します。アイテムは空きスロットに入れていくようにします。その際、インベントリのスロット枠数を超えるとインベントリに追加できないようにします。変数エンティティスロットインデックス、インテジャー型を作成します。変数エンティティスロットインデックス、インテジャー型は空きスロットの最初のインデックスです。最初はインデックス0です。
空きスロットがスロットの最大インデックスであるマックスインデックスを超えないようにします。変数エンプティスロットインデックス、ゲットノードを配置します。変数エンプティスロットインデックス、ゲットノードより、レスイコールノードを配置します。変数マックスインデックス、ゲットノードを配置します。レスイコールノードにつなぎます。レスイコールノードより、ブランチノードを配置します。前の処理につなぎます。空きスロットがマックスインデックス以下であれば、トゥルーに処理が流れます。空きスロットがマックスインデックスを超えると、フォールズに処理が流れます。マックスインデックスを超えたときは、今回はマックスインベントリと表示するようにします。プリントストリングノードを配置します。インストリングにマックスインベントリと記述します。ブランチノードのフォールズにつなぎます。主に、アイテム情報を配列に格納。アイテムの情報をアレイに格納します。シークエンスノードをブランチノードのトゥルーにつなぎます。アイテム名をアレイに格納します。変数アイテムネームあり、ネーム型を配列で作成します。変数アイテムネームあり、ゲットノードを配置します。変数アイテムネームあり、ゲットノードより、配列のアドノードを配置します。シークエンスノードにつなぎます。変数アイテムネーム、ゲットノードを配置します。アドノードの下のピンにつなぎます。アイテムアイコンをアレイに格納します。変数アイテムアイコンあり、テクスチャ 2D 型を配列で作成します。変数アイテムアイコンあり、ゲットノードを配置します。変数アイテムアイコンあり、ゲットノードより、配列のアドノードを配置します。前の処理につなぎます。変数アイテムアイコン、ゲットノードを配置します。アドノードの下のピンにつなぎます。アイテム数をアレイに格納します。変数アイテムアマウントあり、インテジャー型を配列で作成します。変数アイテムアマウントあり、ゲットノードを配置します。変数アイテムアマウントあり、ゲットノードより、配列のアドノードを配置します。前の処理につなぎます。変数アイテムアマウント、ゲットノードを配置します。アドノードの下のピンにつなぎます。現在データ上ではこうなっているイメージです。このアレイが実際のインベントリと言っても過言ではないですね。その3、スロットの指定。インベントリのスロットにアイテムアイコンと数量を表示するために、スロットを指定します。UMG スロットアレイより空きスロットを抽出します。よく使用するので関数化します。マイブルプリントパネル、関数のプラスより関数を追加します。新規関数が開きます。名前をピックアップ UMG スロットにします。変数 UMG スロットあり、ゲットノードを配置します。変数 UMG スロットあり、ゲットノードより、ゲット、アコピーノードを配置します。UMG スロットアレイよりスロットを抽出するときは、ゲット、アコピーノードでインデックスを指定します。下のピンをピックアップ UMG スロットノードにドラッグします。名前をインデックスにします。変数 UMG スロット、セットノードを配置します。ゲット、アコピーノードをつなぎます。入力ピンをつなぎます。この変数 UMG スロットが、該当のインデックスで UMG スロットアレイより抽出したスロットになります。一旦コンパイルして保存します。関数ピックアップ UMG スロットを閉じます。関数ピックアップ UMG スロットを配置します。シークエンスノードにつなぎます。UMG スロットアレイから最初の空きスロットが欲しいので、変数エンプティスロットインデックス、ゲットノードを配置します。インデックスピンにつなぎます。これで UMG スロットアレイから最初の空きスロットである UMG スロットが抽出されましたね。その4、アイテムアイコンとアイテムアマウントをスロットにて表示。UMG スロットでアイテムのアイコンと数量を表示します。まずはスロットにアイテムアイコンを表示します。変数 UMG スロット、ゲットノードを配置します。変数 UMG スロット、ゲットノードより、UMG スロットのカスタムイベント EV セットアイテムアイコンを呼び出します。シークエンスノードにつなぎます。アイテム情報の変数アイテムアイコン、ゲットノードを配置します。アイテムアイコンにつなぎます。同じように、スロットにアイテム数を表示します。変数 UMG スロット、ゲットノードを配置します。
変数 UMG スロット、ゲットノードより、UMG スロットのカスタムイベント EV セットアイテムアマウントを呼び出します。前の処理につなぎます。アイテム情報の変数アイテムアマウント、ゲットノードを配置します。アイテムアマウントにつなぎます。UMG スロットのアイコンを表示するスロットイメージは、デフォルトで非表示にしているので、アイテムが追加されたらアイコンを見えるようにします。変数 UMG スロット、ゲットノードを配置します。変数 UMG スロット、ゲットノードより、UMG スロットのカスタムイベント EV セットビジビリティスロットイメージを呼び出します。シークエンスノードにつなぎます。インビジビリティスロットイメージをビジビリティにします。数量のテキストブロックもデフォルトで非表示にしているので、アイテムが追加されたら数量を見えるようにします。変数 UMG スロット、ゲットノードを配置します。変数 UMG スロット、ゲットノードより、UMG スロットのカスタムイベント、EV セットビジビリティアマウントテキストを呼び出します。前の処理につなぎます。インビジビリティアマウントテキストをビジビリティにします。その後、空きスロットの最初のインデックス、空きスロットに1つアイテムを入れたので、エンクティスロットインデックスを1つ後ろにずらします。変数エンクティスロットインデックス、セットノードを配置します。前の処理につなぎます。変数エンクティスロットインデックス、ゲットノードを配置します。変数エンクティスロットインデックス、ゲットノードより、アドノードを配置します。下のピンに1を記入します。変数エンクティスロットインデックス、セットノードにつなぎます。コンパイルして保存します。6、アイテムの入手、インベントリー。アイテム情報をプレイヤーから UMG インベントリに渡します。DP インベントリキャラクターを開きます。インターフェース、DPIF インベントリアイテムを右クリックして、イベントを実装します。イベントグラフにイベント BPIF インベントリアイテムが配置されます。変数 UMG プレイヤー UI、ゲットノードを配置します。変数 UMG プレイヤー UI、ゲットノードより、変数 UMG インベントリ、ゲットノードを配置します。UMG インベントリより、カスタムイベント EV アドアイテムインベントリを呼び出します。イベント BPIF インベントリアイテムノードにつなぎます。各変数をつなぎます。コンパイルして保存します。起動してみましょう。アイテムを拾って、インベントリに格納できましたね。設定ファイル。一つのスロットに一つのアイテムが入っているので、インベントリがすぐにいっぱいになりそうですね。次回は、インベントリ内の同じアイテムは、まとめて格納するようにしてみようと思います。アイテムをインベントリで一元管理するメリットは、データの整合性。アイテムが一元管理されることで、データの整合性が保たれ、重複や矛盾が減少します。簡単なアクセスと更新。インベントリシステムを利用することで、アイテムの追加、削除、更新が1箇所で容易に行えます。データのバックアップとリストア。一括管理されたデータは、バックアップやリストアが簡単に行え、データの保全性が高まります。
検索とソートの効率化、アイテムを効率的に検索、ソートできるため、プレイヤーが欲しいアイテムを迅速に見つけることができます。モジュール性の向上、インベントリシステムをモジュール化することで、他のプロジェクトやゲームへの再利用が容易になります。だそうです。はい、それでは、今回の動画はここで終わります。興味がある人は高評価とチャンネル登録お願いします。じゃあ、バイバイ。